おはようございます。おはようございます。おはようございます。シーズン4に向けて自分のルーツとなった場所へこれから向かおうと思います。ということで、僕が行きたかった場所はこちらになります。エイベックスアーティストアカデミー大阪校、もう昔から通ってた場所でお世話になったスタッフさんもいるっていうことで、本当今の自分のこのルーツだと日々思っちゃいます。こちらですね。本当に懐かしい、ちょっとめちゃくちゃ懐かしい場所なんですけど、ここは僕が AVEX 入って初めてボーカルレッスンを習った時のスタジオです。この AVEX 入ってからこう歌とか習って、初めてここで習ったんで、本当ここに入ってから歌が好きになって、そのチームの中でも一番ダンスできるんで、やっぱり聖夜は、僕はやったら R&B がめっちゃ得意なんですけど、逆に聖夜はポップが得意で、僕ポップできないんで、僕が苦手なことできます。聖夜よく使ってました。ここで練習して、まあ、よくピアノとかも練習したりして、よくやってました。でもここも変わらず、なんかこのまま残ってる気がします。ここのスタジオもやっぱライバル同士にはなるんですけど、兄弟でやってる方がそれこそなんか相談し合えるっていうか、これからとかにしても、もし2人でやっていくようにしたら、だって兄弟でデビューできてるグループってマジ少ないじゃないですか。いいなと思います。やっぱり兄弟で活躍できた方が。先生、お疲れ様です。ゆうかお疲れ様です。久しぶり。いや、めちゃくちゃお久しぶりで、お世話になった宮藤先生です。宮藤です。お願いします。お願いします。いや、当時入ってきた時すでに髪の毛なんかしてた。もうパーマフだ。だから派手な子が、まあ、入ってきたなっていう感じで、ちょっと多分照れ屋だったから、シャイで控えめな、とかマジのシャイ出てました最初。何も喋らない。でも一番年上やったから、こう、あ、確かに、ちょっとまとめてくれてる感はあったよね。シャイなりに頑張ってたっすね、あの時は。うんうん、3年生とかもいたんで、だからやろうぜって言ってやってくれたよね。それはちょっと覚えてる気がします。うん、こう AVEX 入って宮藤先生に出会って、ボーカルを初めてこう教えてもらった時に、声変わりとかもあったりして、基礎とかも本当に歌うのも大変で辛いこともあったんですけど、やっぱそれをこう励ましてくれたり、声変わりの時の対応どうやって歌ったらいいかとか、なんかそれもなんか細かいところまでこう全部教えてくれたのが本当に宮藤先生で、音楽やっていく中でなんか本当に歌は宮藤先生が本当にいなかったら、今はこうやって自分がこう自信持って本当に歌えてないと思うんで、歌うことこんな楽しいんやと思ったのがやっぱ最初の印象だったんで、そこからも歌続けて今も続けてるんだなと思います。本人からこう先に教えてくれて、こんなことがあるんですっていうので、単純に良かったなって思って、寂しいとか言いながらデビューに向けて、はい、でまあ会いに来てくれたし、最後っていうことで、もう
もう応援してるしかない。待ってます、頑張れ、はい、頑張れ、頑張れ。先生にもこうピアノしたいっていうのはずっと伝えてて、今この曲弾いて頑張ってます、弾き語りして歌いながらしてますみたいな感じを僕も報告とかめっちゃしてたんで、初めてこう弾き語りを見せたんで自分でも良かったかなと思います。はい。緊張しました、めっちゃ。声良くなってるよね。本当ですか、うん、最後の戦いの前にこう話できて、本当になんか応援もしてもらってるんで頑張ろうってもう改めて思いました。こうダンスと歌のスキルっていうよりはなんか表情とかにもっと気をつけていかないと本当に残れないなと思ってるんで、泣いても笑っても本当に最後のパフォーマンスなんで、マジで練習して自信のあるパフォーマンスを皆さんにお見せしてデビューメンバーに残れるように頑張りたいなと思ってます。